やっか。はい、行きます。はい、うん、今日は何みたいなのある？始め方キモいって。今日は何共有してくんなよ。やったことないやん、そんな。今日は何とか。本日企画、うん、レオザオー。あ、このテンションでね。あ、それ。あ、オッケーオッケー。レオザオ何？誰？レオザって何？レオザ、まずそっから証明しろ。物か人か場所か何？まあ、レオザフットボールさん、うん、皆さんご存知ね、はいはい、そのレオザさんが、うん、本を出したということで、これはもうレオザさんが詰まってるということで、そこから問題を作成してそれを解いてもらうという企画ですね。おちょくっていいやん。おちょくってない。お前レオザもいじっていいんか。その俺らレオザ関係あんの？まず俺教え子。教え子ティームメイト。元教え子。あ、そうなん、うん、お前関係ないよ。俺関係あんのか。関係なんか出してよ。関係っち出してよ。まあ俺はな、顔似てるな。じゃあ OK。あと、うん、あの曲がらないさ、利き足的に左マスターやね。あれよだよ。先場の左マスターやね、曲げないさ。じゃあ、OKOK。関係ちゃったわ。最終的に縦ポン。最終的に縦ポンでいいから。シュワボの先生や。第1問、うん。レオザさんといえば、うん、やっぱりその、カタカナの横文字が多いのかなっていう。ああ。僕の印象です。就活生ぐらい横文字使うね。そうね。うん、それに関すれば問題ですね。はい、こちら。筆記？これ筆記です。次のうちレオザ監督が提唱するサッカーの真理に含まれないものはどれ？2つ選ぶ。正直これマジ分かるわ。分かる。言ってた？あと俺リベンジャーズで戦術は一番理解してた。理解はしてたね。理解してる。一切体現はできんかったけど、理解は多分俺が一番してたと思う。理解してたのにベンチおった。もったいない。もったいねえな。賢がやっぱリベンジャーズアホばっかやからさ。確かにね、うん、賢いの俺しかおらんかったから理解はしてたねんけど、干されてたな。はい、書けました。正直もうこれも知ってる。あの、確実にこれは真理やなっていうのはもう何個かある、俺は。あ、そうなんや、ね、うん、じゃあ、回答どうぞ。せーの、ドン。2326。イニシエーションパスとラトゥエルシステム。イニシエーションパスとコンプレッサー。じゃあ、正解言います。うん、まず一つ目、うん、イニシエーションパス、うん、ほらね、これ2ね。で、もう一個、4番、ロックの原理です。え？ロックは言うって。言うんですけど、うん、まあ真理には入ってないですね。なうざー。そうなんや。原理とかないです。うわ、引っ掛けやん。これ引っ掛け問題やん。コンプレッサーはコンプコンプって言うね。そう、守備するときに一番言うよ。一番言うね。圧力かけるみたいな。いや、まあ、そうそう、ローサイド圧縮、うん、はいはい。同載らしく言ってるな。一番言うのあれをコンプっていう。そういうことね。そうそう。12システムは、うん、インサイドバック2つに、うん、ツートップを立たせるっていう。ああ、トゥエルシステムっていうの。そう、トゥエルっていう監督がチェルシーの時にやってた。トゥヘルね。トゥヘルか。うん、トゥヘル。え、トゥヘルシステム。あ、ごじりました。うわ、やばー。やばっ。それ分かってたよ。じゃあトゥヘルめっちゃ好きやもん、レオザ監督。うん、ミスター怖っ。いや、ちょっと体験が多いっすね、これは。ごめん、トゥエル今発音めちゃめちゃ大事なとこ間違えた。発音もトゥエル言うてたやん、今。トゥエルシステムって言われたら分かってたよ、さすがに。トゥエル好きなんや。好き好き好き。これ申し訳ない。うん、申し訳ないっすね。申し訳ないっすね。まあ、コマさんはじゃあ 1.5 で。あ、まあ、なんで。え、まあ、トゥエル、僕の3にしたんで。よくある。いや、わからないやん、それは。ちゃうやん。やばいやん、それは。だから真理じゃないやん。ノーバーイ真理じゃない。こんなシステムないんやから。で、俺もドフェルやったら選んでたやん。それは違う、それは違う。やばすぎやろ、この審判。やば。あとから点数あげるんじゃない。そう、あれ、それやん。何、次なんだよ。なんだよ。レオザ監督が分類した、CF センターフォワードの属性について合致するように選んでください。うんうんうん。なんですか、何やそれ。うわー、マジ無理だわこれは。そうむずいよこれは。レオザ監督が分類した CF の属性に合致するように。あ、そういうこと。むずポジションごとに属性を与えてて、うん、はいはいはい、こういう場面ではこの属性が生きるから、うん、このやつを使うみたいな、はいはい、これとこれは相性がいいからこのやつを使う。マジおもろいな。そういう分類をしてるんです。これが大切らしいです。スティーラーって何やねん。
こいつやばいやろ、伝わらんって選手にこれじゃん。でも言ってたのはこれコンプレッサーとかそのファジーゾーンとか言うやんか、うん、長いかもしれへんけど、でもその知ってる人がしたら共通認識持てるからっていう名前をわざとつけてるとは言ってました ね。だけどそうだとかアホやから全然覚えてなかった。一緒に見なさすぎやろ。いきます。早く待って待って、いやこんなん考えても分からんから、うん、何それ。はい、いくか。はい、せーの、ドン。ケイン、クリロナ、グリーズマン、ルカク、フィルミーノ。うわ、クリロナ、グリーズマン、フェルミーノ、ルカク、ケイン。フェルミーニョやからこれはもう合ってたもん、バスな。南野のフェルミーニョって言ってる。でも選択肢にはフェルミーニョって言ってたわけ。あんなの選択肢やってるフェルミーニョなかったっけ。フェルミーニョは抜群にうまいよ。いやいや、そのロッカーでの話だけど違うって。コバさん、一問正解です。おい、サイドさん、全問不正解。やばい。え、それフェルミーニョちゃったかじゃなくて。じゃなくて。え、マジ。これじゃ、クリロナがってる。いや、グリーズマン。グリーズマンか。グリーズマン何？フォローストライカー。あー、わかるわ。わかるよね、なんか。まあ、結構これ難しいよね。クリロナとかは結構その、いろんなことできちゃうから、ね。あー、そういうことね、そういうことね。難しいところではあるけど、うん、デコイや、うん、ルカク。どういう意味なんこれ。これは、デコイ。引きつけるってこと。あー、こういうのデコイか、いけたな。これはルカクや、結構あれはもう引きいらん、ね、引いてきたくなるもんな。なるほどね、じゃあポストプレイヤーケインか。そうです。あで、ブラインダーが、ブラインダーのラウンド。あ、そうなんだ。隠す、何、視界から現れてフリーになるのがうまい。あー、なるほどね。そう、視覚から、視界から、視覚から顔を出して抜け出しがうまい、うんうん、ああ、そういうのね、うまいな。そうで、そうね、トップスティーラーはフィルミーノです。スティーラー、ね、パクるってこと。そうですね、ちゃんと守備までするっていう。あー、なるほどね。うわー、そりゃそうやん。結構出てる。ちょ、時間なかったからさ、その思考させてくれへん。中盤まで戻って、いや、その思考の速さ、遅さやったらもうサッカー無理やん。いや、まあ、レオザのミーティングはついていけへん。まあ、結構いけたな、これは。いけたね、ちゃんと、うん、考えたら。あー、むずが、でもむずいわ。なるほどね。じゃあ、コバさん 2.5、うん、サイコさん1。考えたらいけたんか。いや、もう考えたら無理やったよ。じゃあ次、レオザ監督が万能なフォーメーションと豪語くるフォーメーションを答えてください。なんて言ったっけ。豪語くる、豪語くる。何、何もちゃんと喋れよ、ちゃんと。レオザ監督が万能なフォーメーションと豪語する、うん、フォーメーションを答える。あー、そんなんもう余裕やん。それはお前有利や。それは余裕。有利じゃね。お前だってそのポジションのどれかに出て出場してたわけやろ。うん、一回だけな。一回だけか、うん、はい、せーの、ボイ352433。あー、いや、433でしょう。正解は352です。ゲーヨだー。名手に対して442やって。万能じゃないんけ。やっぱちゃうね俺。戦術理解度はちゃうわ。すごい。うん、戦術理解度だけ。戦術実現度はゼロ。ということで、コバさん 3.5。 よし。いや、むずいってこれは。すごいね、やっぱ。やっぱちゃうやろ。俺は全然分からんかった。やっぱちゃうやんな。中高顧問なの素人やったから。戦術ゼロでやってたから。むずいってそれは。はい、じゃあ次、早押しで、うん、多投で、多投、多投、うん、このレオド監督の中級学、こちらの帯に書いてある言葉、ほにゃららでは世界の壁は越えられない。はい、森保監督では越えられない。そんな話で言うか、お前。残念。くそ。違うか。はい、パスポートなしでは世界の壁は越えられない。残念。国境の問題ね。選手任せのサッカーでは残念。試合中にメモ取ってては変えられない。もうほぼ森保さん言ってるやん。クワさん、浅井さん。試
試合前のあのミーティング会場なしでは残念ちょえってちょえって憧れを持った周りは世界の壁は越えられない。残念大谷や大谷チックやな。ロストフの空の景色を忘れたままでは忘れてないよ誰も忘れてないか。残念 PK 練習なしでは越えられない。残念相手の弱点をつくサッカーでは越えられない。残念相手の弱点を待つサッカーでは越えられない。だからそのこっちから弱点を作らすっていう感じですね。まあほぼ正解マジじゃないですか。もうちょいいけただろう。じゃあ正解は相手のミスを待つ戦術では越えられない。正解ほらやっぱちょっといけだって。そうね正解は、ミス待ちサッカーでは越えられない。あ、どういう意図かというと、うんうん、個人の、まあ、資質とか、うん、その場の確率とかでなんとかするんじゃなくて、サッカーをその学問として捉えて、うん、あいいね、知性を使って期待値上げていくと、そう日本のサッカーをレベルアップさせたい。通ずるものがあるね世の中の本質に。ありがとうございます。えスティールしたトップスティーラー俺の得点俺の得点トップスティーラーしない。コバさん 4.5 サイコさん1って言うの。オッケーオッケーちょっと来いよお前まだ100点あるだろ、うん、まだいくね。じゃあ最終問題、うん、はいはいはい、はい、次のレオザ監督の提唱する2つの原則について端的に説明せよ。完結に怖えーこいつこいつマジ怖いんやけど今日もうやばいやん。これは知ってって俺知ってる。やばそれは俺いじってたもんこういうポークの法則とか。えマジそのカメラ回ってない時とか分からんってこれは。シティさん英語ってことやんな。全部なんか英語の頭文字ってことやんな。まあそうけどコバさんでも分かるような英語だと思う。あそれいいやん。フォークの原則、うん、イスラム系の選手は豚肉が足りてないのでフィジカル弱い。弱いって宗教的なね。分からん。正解ね。あその競り合いの場面で球浮いてる時に相手どついていいポジション取るっていうのがフォークの原則ですね。この相手をどつくのがフォーク。あそうなの、うん、正解です。はい、どつくっていう意味なのフォークは。なんか小づくやん。小づくまあねフォーク浮いてる時にね、うん、ロックとポークが習ったんかディフェンズやから。ディフェンズじゃあ今の言えてた英語もやばいよ。ディフェンズディフェンズもやばいよ。ディフェンズのリベンジャーズのディフェンスみたいな。ディフェンズディフェンズね。で CPE の原則。 CPE はわからん俺マジ。なんかセンターポイントエッセンシャルみたいな感じでセンバボラトップが大切みたいな。そうセンターラインが大事だよみたいな。あ野球的なね、うん、お前はもう見せたくない。キャプテンはエンドはもうえって。分からんってこれは。さすがにどんな原則なの。お前顔似てるだけやん。ほんまに。2人とも不正解です。そりゃそうやね。聞かして。CPC、うん、クリティカル。あクリティカル、はいはい、はい、裏抜けのゴールに直結する動きのこと、クリティカル。4番ってそんな裏抜けクリティカルとは呼んでんの、ね、呼んでんのか。で P、ポイント。あ、分かってた、うん、ポイントは、まあそうね、ポイントに立つっていう、うん、あその、もらえるポイント、正しいポイントに立つっていう、うん、E、これはエスケープ。あーこれ迂回のことですね。うわー、お前バリいじってんのに。迂回、迂回ホワイトはね、迂回の作り方抜群だから言ってたけど、レオダ監督言ってたけど生配信でね、そう、うん、バックがプレス回避する時のエスケープ、うん、ということで、まあ、コバさんの圧勝ということでね。やっぱ弟子は違うな。すげえ弟子結構ね、まあ、これじゃあサイコさんレンタルするんで、うん、読者感想文やな。読者感想文やりすぎやってこれ。マジサイコとは真逆の人やと思う、レオダさんって。あ、そうなん、うん、お前何も考えてないやん、うん、考えてなくて、考えてそうに見えて考えてないやん。この人はもう考えすぎて、そう、考えそうで考えてて考えてる。そう、めちゃくちゃ考えてるからな。魅力です。難しい。まあでもそれ面白かったね。面白いですね。サッカーやりたくなったし。
あ、そうなの、うん、ぜひ読んでください。はい、ありがとうございました。はい、おっす。